ちゃいけない。マラコ。もはや癒しの力よ。
者を守る盾となれ。我が敵を撃て。負けるわけにはいかん。
レスター。やるな。一撃にかも。やばいな。おしまいにしてやるぜ。この野郎。我が敵を撃て。蜂の巣にしてくれ。